はいどうも、タクタクです。夜回りやっていきましょう。さあ、何をしていけばいいんだろう。わかんないけど。これ、なんだ？古いお守り。ああ、これ鍵？鍵アイテム？鍵になるんですか？スリッパは関係ない？うわ！いるけど？何あのお化けは？あ、落ちてった。もしかして？そういうこと？あれ、お姉ちゃんなの？みたいな？黒いクレヨンのメモ。お姉ちゃんじゃないか。トンネルの向こうへ行ってみよう。トンネルの向こう。トンネル、なんかあった気もするけど。トンネルの向こう。崖。峠、池、空き地。これか。バツンとこかな？だと思う。だと思うんだ。違う違う。あれが見たい。黒いクレヨンのメモが見たい。これか。古びたメモ。さらわれた人はトンネルの向こうへ連れて行かれる。って書いてある。いや、なんかあれだな、お姉ちゃんっぽいな、今の幽霊というかお化けか。今のお化け、どうだと思う、みんなは。いや、多分、お化けにやられちゃったら、ねえ、お化けになるのかな、っていう、ね、そんな気がしません？ということで、まずお地蔵さんのとこに行こうかな。で、ワープして一気に短縮で行っちゃおうか。お供えはしないようにね。で、あ、ここだ。ここに行こう。あ、行けるかな？ちょっと今、道をちゃんと見ていなかった。単に近いっていう理由だけ飛んでしまった。わ、行けない臭いな、これ。あー、むしろ遠回りしてる感。まあいいや。戻ろう。天罰。こっから行こうも。もうね、こっから行きますわ。いるね。うわ、ここから降りてって、行けるよね。この道だよね。あ、なんかさ、通行止めみたいになってたよね、確かね。行けんのかな？あ、わかんない。また、あー、行けないか。トンネル、あ、行ってトンネルってどこじゃ？トンネルってどこ？あ、基地。いや、どっかにあったんだよな、でも。確かにトンネルっぽいところは。うわ、赤い。林。あ、林のとこ？わかんないな。トンネル。まあ、それをちょっと探すのも楽しみですよね。この夜回りのね。俺、夜回りはね、この雰囲気ゲーがね、結構5割を占めているところがあると思って、こうやって探索をするっていうのがすでに醍醐味なんですよね。なんで、そういうのをちょっと、今回はね、楽しんで、あ、バカ野郎やってしまった。喋ってたらもうこんなことになりますかね。じゃあ、ここかな？ここ、林の、あっちがちょっと行ってみよう。あそこなんだっけ？単に林だけだった気がするな。あれ、トンネルじゃないでしょ？商店街の近くのお地蔵さんにワープして、ちょっと林を、うわあ！な、ちょっと待って。1体はわかるけど、2体連続初めてだけど。難易度上がる感じ、これ。こういう夜回りも。へぇ？こっちの方が近いか？ここどこ？お寺か。こっちに行ってみようかな。いや、ここなんかすごい中途半端だったな。とこな気がするなぁ。え、ほら、こんな感じだよ。あ、でも、早いかな。ここ出ちゃえば、意外と早いかも。あ、早い。こっち行って。いや、ここトンネル、いや、もう覚えてないんだよなぁ。トンネル、なんかあった？もう少し。なんか分かれ、トンネルっぽいなぁ、みたいな雰囲気があるのは。あ、でも、待って。あ、これ線路か。
あれ、これちょっと確かにトンネルっぽいっちゃトンネルっぽいけどね。ここじゃないね、じゃあね。どこだろう。トンネルなんかある。踏切、公園、お家、学校、鶏、焼却炉、ゴミ捨て場、空き地、田んぼ、空き地、池、峠、崖。ないね。トンネルがない。攻略見るか攻略見るか。いやー、それは避けたいな。ちょっともう一つ気になって、焼却炉のとこにあるものは何なのかなっていうのも気になるからな。いや、今日はちょっとそういう寄り道、ね、してもいいかもしれないね。ほらほら、ここにあるからね。パチパチ言ってんだ。そしてまだ燃えてるお友達がいるんだよね、ここにね。こいつがどうしようもないんだよな。燃えてるよね。これなんとかなんないの。うわ、来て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 。これは退かないタイプかな。もう結構覚えましたからね、いなくならないタイプとかもね。あ、行った。持ってた持ってた持ってた。これ戻っていくタイプだ。戻っていくタイプだけど定位置につくタイプね。いやいやん、待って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 。ほっほっ、うわー。え、あそこどうやって取るわけ。取れないね。お、なんかある。え、なにこれ。なんか手に入ったよ今。動物の餌、お魚の形のペット用ビスケット。動物にあげると近くに来てくれる。なるほど。ちょっといろいろ探索をしているけど、意外とこの辺探索してなかったなと思って。これなんか たまにああいうのを取るとさ、復活してたりとかするよね。これなんか基準があんのかな。もしかして一回家に戻るとか。あ、この中なんだろう。あ、あ、不幸の手紙を拾った。え、不幸の手紙、不幸の手紙、乾いたティッシュ、不幸の手紙な。あ、これか。この手紙はポストに同じ手紙を出さないと呪われますって書いてある。ポストにね。一回ちょっと家に、あ、帰れないな。お地蔵さんからじゃないと帰れないのかな。ちょっとお地蔵さんから行ってみようか。お地蔵さんで、あ、違うかな。これどうやったら、待って、どうやったら家帰るんだっけ。あ、四角か。四角でお家に帰る。これでもう一回行くと、これなんかリセットされてる感があるんだよね。何を基準にリセットされてるかは分かんないけど、10円玉が、いや、お家に帰るかやられるかで多分物がリセットされてるっていう感じがするんだよね。だからこう行って、ほら、ここにもまた10円があるけど取れない。で、こっちの方に行って、これやっぱり入れてた。また餌が、おお、なるほど、なるほどね。これ何に使うんだろうこれ何に使うんだろうな。まあ いや、いろいろちょっと見ていこう。また、あ、ここに不幸の手紙をポストに入れた。おお、なるほどね。こういうイベントもあるんですね。あ、またあったよ。ゴミ袋、ゴミ袋。あー、拾えない。これは、あ、石。あー、なるほど。こういうのもやっぱリセットされていくんだろうね。あー、リセットされるからって投げちゃったけど、意外とこういうとこ行ってないよね。あ、行ってない、多分こういうとこ。 OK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 。 こういうとこ、おお、石いるよ、石。
石いる。もしかしたらトンネルがこの近くかもしれない。だからなんか怪しいマンホールの配置だなこれも。ああほう、こっち行ける？こっち行ったことあるか？あ、にゃんこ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 。こにゃんこがたまにいるけど。え？ニワトリ？え、ニワトリ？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 ちょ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 、ニワトリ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 。なんでニワトリが？なんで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 ？え、どこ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 ？ん？あ、ついてきてる！これはあれかな？学校へ返せ的なことかな？だったとしたら、うぅ。だったとしたら返してあげよう。返してあげようってことでいいのかな？このまま入る。はい。あれ？あれ？入れないよ。あ、いけたいけたいけた。ついてきて可愛いんだけど。こっちだよ、こっちだよ。行きよ。お家帰るよ。え、こういうこと、そういうことだよね、多分ね。鶏を返してあげようプロジェクトだよね。あ、こっちとかってどうな、どうなった？おお、なんでついてくんの？こっちじゃないわ。コケコケ。これ街中にいるコケコケを戻すといいことがありそうじゃない？でもなんか。早い早い早い。意外と鶏早いわ、動きが。はいはいはい。わ、ここいるから気をつけようね、ニワトリちゃん。いるよね。気をつけてね。いた！走れ！危ない！ニワトリには効かないんだ、攻撃は。で、ここに入れるわけですよ。はい、どうぞ。お帰りください。これ、え、これ何？なんか、全部戻さなきゃダメ的なこと？めんどくさ。めんどくさいな。やるかやらないかまあいいや。とりあえずこういうイベントもあるってことが分かりました。はい。ん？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 ハテナになるんだよ。あ、出た。まだ遊ぼう。あ、ちょちょちょ、まだ遊ぼう。これなんだなんだなんだ。え、どこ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 、どっか行った、どっか行った。あれなんか絶対イベントだよね。だってあれだけちょっと邪悪な感じじゃないもん。どこ行っちゃったんだろう。どっか行っちゃったな。まだ遊ぼう。まだ遊びたいけどな。どっか行っちゃった。どっか一旦あれかな、イベントをこなさないとダメかな、ダメな感じかな。お、いる、いるよ、いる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 。ちょ、たたた、オッケー。これなんだろう、いつ終わるんだろう。この追いかけっこいつ終わるんだろう。あ、いた、いたけど、待って、いたけど、いたけど違うやつらが。あ、いたいたいた。待て待てい、待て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 い。いつ終わるのこれ。いつ終わるの。お、どこどこどこ。ここじゃない。あ、いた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 、ありがとう。ん、お、なんか手に入った、なんか手に入ったよ。これか、花子さん、花子さんなんだ。やっぱりくれた藁の人形、お化けに見せると、これを、襲い始める。おお、すごいアイテム。あ、ということは、ということは、ということは、今度こそじゃない？これ。待った、わかったわかった。こういうことだったんだ。これを襲い始めるでしょ。よしよしよし。あいつをまずは、引き寄せなきゃダメだよね。こいつをまずは、ほい、いけ！で、こっち、あっち、あっち、投げて、お、お、お、ほんとだ。えー、待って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 、なんでだよ。これどうすればいいの。よし、ちょっと思い切ってもう襲われる前に投げておこう。
投げておこう。これをどこっち方向とかにも投げといた方がいいの。いくぞ、ほっ、いけ、あ、いけた、いけたの。これで待って、ここで一旦ちょっとステイして、どっかに行ってくれるの待って、とりあえず戻るでしょこれ多分。戻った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 、これ絶対行ったわ、これ絶対行った、これで戻ったんだよ多分ね。で、出て、はい、取って、で、燃えるぞパズルのかけらか。でもなんかこんなに頑張ったのにパズルのかけらか。これどうなの、でもパズルはもうこれで何個目なわけ。パズルのどれ、どのパズルのかけらが手に入ったかも謎だよね。ということは1、2、あとこれだ、8と9、10、12、13、14、あ、15か、15、17、19、20、20個あるんだねパズルは全部でね。わ、これちょっと気になるな。うん、まあいいや、ちょっと進めていこうか。で、この呪いの人形はもうかなり使えるということが分かったね。オッケーオッケー、じゃあセーブしとこう。ここね、なんかあるかな。お、ああ、これか、なんもないね。こっち行けるんだっけ。ここ行くとどうなる。あ、この先行ったことないか。あ、なんか落ちる。人骨え、ちょっと待って大丈夫、そんな事件、事件、人骨なんか拾ったら事件だよ。人骨、人、あ、これ地面に埋まってた。誰かさん寂しそうなのでこっそり連れてきた。やめとけ、警察に届けろ。あ、待って、ここってさ、散歩してきたとこじゃない。あ、違うか。あ、どうだっけ。いや、違うな。確か。あ、どうかな、そうかな。あれ、あ、そうかな、わかんないけど。こっち来たことないってことだよね。あれか、封鎖されてた感じかな。行けるようになったのかな。うわ、こっちっぽいな。あ、ここっぽいね、ここっぽいね。うわ、これだ、こっちっぽい、よし。うわ、結構2時間ぐらいさまよったんじゃない。2時間いすぎか、1時間ぐらいはさまよったわ、なんだかんだ。こっちか。いや、もうちょっと疲れたんだけどさまよい続けてね。ほら、あ、え、石拾えるんか。あ、でもだんだんほらね、え、やっぱこの辺最初のとこ、あ、え、最初のとこだわこれ。途中歩いたのかもねポロね、傷つきながらも。だってこっちからチュートリアルが始まったもん確か。はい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 、うわ、手がいるけど、こいつらってでもそうだよ、逃げるんだよね。あの手は何なんだろう、逃げる手なんだよこいつらは。うわー、これだ、トンネル、進入禁止になってる車両、進入禁止。いいのかな、このまま行っちゃっていいのかな。あ、ない、なんか今出たよ、おもちゃの骨。おもちゃの骨は結構後半で、え、待って待って、虫の死体、うん、あれ、あ、これか、骨の形をした犬用のおもちゃ、ポルノだから、あ、ポルノだったんだね。このトンネルの向こう側は、うわ、何もない、つか、なんか怖いんだけど、この紫っぽい感じが。あ、トンネルの中だこれも。うん、何、なんかこのモヤモヤが怖いんだけど、社みたいのがあるね、霧が深い。先へ進むのはやめとこう。これが何、祠がある。あれ、お姉ちゃんのお守りがかすかに光ってる。古びたお守りをかざしてみる。うん、
お、なんか、うわっ、来ちゃってるけど、これ逃げた方がいいってこと。おお、来ちゃってるよ、来ちゃってるよ。逃げろ逃げろ逃げろ。あ、これちょっと、これ使うと、わわわわわ、何が起きてんのこれは。うわうわ、手が、手のお化け、お、手のお化けを食べた的な。おお、手のお化けと口のお化けが対決してるよ。その隙に行こう、その隙に行こう。お化け対決も見たいけども、お化け対決を尻目に、どっちがどっちが強いんだろう。あれは口と手なら、でもかじられた指とか取れちゃいそうだし、そんなことを考察してる場合じゃないな。どこ？すっげえ茂みだけど、これ、はい、ジレンダもお供えして、 OK、 よし。じゃあまあ今日はこの辺で一旦切り上げますか。はい、この続きはじゃあまた次回というか、ていうかね、俺がちょっと無駄に探索時間が長くて疲れてるっていうねはい、それではこの続きまた次回やっていきまーす。ではまた。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がまだの人はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。他の動画を見たい人は画面の下にあるおすすめ動画か続きの動画をチェックしよう。もっと見たいって人はチャンネルにおすすめ動画がたくさんあるから遊びに来てね。それでは違う動画でお会いしましょう。バイバイ。